皆さんこんにちは、コウキです。本日はプロに勧める手術4選私物の手術紹介していきます。今回は普段から履く手術4つ紹介していきます。最近はよくブーツを履くんですけど、もうすぐ春になるのでこういったスニーカーも準備しました。この辺もよく履いてます。1足目がこちらです。バンズのスリッポンです。これはバンズのプロモデルっていうものになってて、スケートラインのものですね。これが本当に履きやすくて、インソールがウルトラクッシュっていうものが入ってるんですけど、このウルトラクッシュが本当に柔らかいんですよね。なので長時間履いても疲れづらい。あとはアッパーの部分がスウェードになっているので、ちょっと上品さもあるっていうのは、本当に綺麗な着こなしでも合わせやすいのでおすすめです。ちょっと僕スケボーとかで履いてるので、この辺が擦れてて汚いんですけど、まあそれくらい気に入って履いてますよっていう靴ですね。玄関に置いてあったら本当にこれしか履かないので、毎回ちょっとしまうようにしてます。2足目がこちらです。コンバースの海外規格モデル、ジャックテイラー70です。復刻の形になります。これは半年ほど前に古着屋の通販で探しまして、このブラックが珍しくて買いました。ずっと探してたので見つけた時はかなり電撃が走りましたね。この形はつま先が細いので結構綺麗な見栄えになりますね。なのでスラックスと合わせたりとか、まあ、細身のデニムとかで合わせることが多いです。やっぱ CT70 はちょっと高級感がありますね。どうですか？かっこいいですよね。4足目がこちらです。これはドクターマーチンのサイドバーブーツになります。結構光沢感があって綺麗な形ですよね。これこそ本当に綺麗めな形で合わせてます。スラックスだったりとか、あとはセットアップの着こなしをする時とかに履いてますね。やっぱブーツとかも同様で、僕は履きやすさを重視して買うのでマーチンにしました。これはスニーカー感覚で履けるブーツになってます。ソールの光沢感の上品さと履きやすさっていうのが特徴的ですね。結構見てもらっていると竹じわが入っているので、これはもう3日に1回くらいのペースで履いてます。4足目がこちらです。レッドウィンクの8165っていう形になります。これは最近買った形になりますね。このドクターマーチンを買ってからブーツにドハマりしてしまいまして、次に買ったのがこのレッドウィンクです。これは2日に1回のペースで履いてます。結構レザーが、まあ、しっかりはしてるんですけど柔らかいので、これも最初の履き馴染みはすごいしやすかったですね。あとこれ本当に万能で、なんかスウェットパンツでカジュアルっぽい着こなしで合わせてもらってもいいですし、あとはデニムとかでアメカジっぽく男臭く履けるのですごい気に入ってますね。これの夢がありまして、このソールの部分を張り替えることができるんですよね。なんであと半年ほど履き潰したらソールを張り替えようと思ってます。それも動画にできたらいいと思ってますね。こんな感じで僕の私物兼春におすすめする4選を紹介させていただきました。見てもらった通り黒系のシューズが多いんですけど、黒系のシューズは本当何でも合わせやすいので万能です。かつ季節問わずで色合わせもしやすいっていうのがいい点ですね。まあ、他にもシューズいっぱい持っているので他のタイミングで紹介できればいいなと思ってます。ぜひ春の着こなしの参考にしていただけると幸いです。本日もご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、いいねもよろしくお願いします。バイバイ。